10分でわかる甲州征伐。1、1582年2月1日、武田方の木曽義政が織田方に着きました。高天神城での敗戦や新婦城築城に伴う度重なるお金の負担などで、武田に未来はないだろうと考えた上での決断でした。義政は人質を提出することによって配下になることを示しました。2日、義政離反を知った武田勝頼は激怒し、提出されていた義政の人質を処刑。打倒義政を掲げて、義政の居城木曽福島城に向けて進軍しました。3日、織田信長は武田討伐を決定。世間を味方につけたかった信長は、事前に朝廷から武田討伐の許可を得ました。信長は徳川家康の協力を得て、討伐することにしました。また嫡男織田信忠を総大将として先に進軍させ、自身は後から進軍することにしました。